どうもこんにちは、牛院徳川です。はい、こちらエーテムミニエクストリームアイソ、ライブストリーミング&レコードということで、こちらをですねレビューのためにブラックマジックデザインさんからお借りしております。もうね、この俺がレビューしないと誰がやるんだという感じでちょっと僕は考えているんですけども、しっかりとねレビューさせていただこうと思います。まあちょっといろいろ言いたいことはあるんですけど、まずは開封をさせていただきたいと思います。はい、いつものようにですね、本体とそれから電源アダプターというシンプルな構成ですよ。しかしね、今回のこの箱、えらいポップなデザインになりましたなという感じですね。うん、もう本当に映像業界プロダクション向けというよりかは、我々のような、個人ユーザーホビー向けっていうのが、よくわかるすごく派手なデザインになってるかなと思いますね。はい。で、本体ですよ。はい。僕ね、これね、公式のライブストリーミング、このエクストリームアイソが発表されたライブストリーミングね、真夜中のやつですけども、僕見てたんですよ。で、こいつの姿を初めて見たときに、やっぱりちょっと笑ってしまいましたよねっていうことで、なんていうかな、その進化の方向をね、大盛りにすればいいってもんじゃないぞ、というのが、まあ僕のファーストインプレッションというか、初めての感想ですよ。はい。大盛りじゃないですか、これね。うん。まあ、アイソなんで、さらにその上を行く特盛りかもしれないですけどね。まあ、ちょっとこの外装、外観をですね、詳しく、見ていきたいんですけども、もうボタンの数が多すぎてですね、一個一個はちょっと説明しきれないですね。はい。とにかく、このエーテムミニという、フォーマットは守りつつ、そこにもう詰め込めるだけ要素をぶち込んだというような感じかなと思います。僕は初代 ATEM MINI の方をですね、ありがたいことにサンプル品送っていただきまして、過去に動画をアップしております。で、その動画の中で、ATEM MINI とは何なのか、どういったものなのか、基本的な使い方、機能みたいなものは網羅できていると思うんですよ。なので、まずその動画を見ていただいて、そこからこの ATEM MINI というものがどのように進化を遂げていって、そして今どうなっているのか、そのアップグレードした点を中心に今回は紹介をしていければいいかなと思っております。まずエクストリームということで HDMI の入力が 8K となりましたよと。大盛りですね。マジでってなりましたけども、それに合わせて筐体がでかいということです。もうすでにミニではないだろうというのは各方面で皆さんが思われていることだと思いますけども、僕もそう思います。はい、今ですね、僕が持っている HDMI 機器を全部ここに繋いでみました。こんなことになるんですよ。はい、こんな感じですね。今、一番に今僕の姿を撮っている正面のカメラ、ルミックス S1H、そして2番、これが、天釣りのルミックス S5 ですね。はい、このカメラです。そして、はい、3、これが、アルファ。じゃなくて、ソニーの FX3 ですね。オートフォーカスがよく効きます。はい。で、4番。これが、ルミックス GH5 ですね。今、天釣りのカメラにフォーカスを合わせておりますけども、こんな感じですね。はい。そして、5番。これはですね、これか。ルミックス BGH1 ボックスカメラですね。はい。これ、オートフォーカスすごく早いんですよね。今、しっかりと顔に、フォーカスの、ポイントが来てると思いますけども。はい。で、6番目。これはですね、一番後ろに設置したルミックス S1 でございます。はい。ちょっとこの辺のレフ1みたいなものが映ってると思いますけども、こんな感じですね。はい。そして、7番。こちらに、見えてますでしょうかね。これね、ブラックマジックデザインのポケットシネマカメラ 4K ですね。はい。
これをつなげております。そして8番パソコンの画面です。こんな感じで8個全部埋めてみましたけどもね、はい。そして、アウトは今、レコーディングモニターの方でちょっと収録をしてるんですけども、まあ、こんな感じになるということですね。で、今 USB ケーブルで、こちらのパソコンとつながっておりますけども、こんな感じでですね、よいしょ、OBS の方に画面が来ておりますんで、このまんま OBS から配信ができますね。そして進化ポイントが、こちらですね。もう一個 USB のポートがあります。ATEM Mini はですね、初代からいくつか、進化の過程を踏んで、ここまで成長してきたわけですけども、途中に ATEM Mini Pro というのがありまして、それはこの USB から、外部の SSD をつなぐことで、そこに映像を収録していくことができるという機能があったんですね。ただ、その Pro はですね、この USB ポートが一つしかなかったわけですね。なんでパソコンとつないで、キャプチャーデバイスとして使うのか、それとも SSD に収録をするのか、それがどっちか1個しか選べなかったわけですよ。今回はどっちもできますということですね。そしてこの HDMI アウトもそうです。2系統あります。これも ATEM Mini Pro から、マルチビューアウトっていうね、すべての入力映像を一括表示ができる、そういうモードがついてたんですけども、これまではこのアウトプットが一つしかなかったので、それもどっちかに切り替えて使うしかなかったと。プログラムアウトをしていればマルチビューは見れないし、マルチビューにしてるとプログラムアウトが塞がってしまうし、みたいなそういう感じですね。はい。で、これも、今回は二つあるので、一遍にできますよということですね。マルチアウトに しようと思ったらどうなるのかな。ビデオアウトがマルチビューにしたらこうなのね。はい、こんな感じですね。これマルチビューすごいよね。すごいっすよねこれね。で、その、これどうすればいいの、プログラムアウトにして、で、3番目ここにですね、LAN ケーブルを挿すところがあります。これは、初代 ATEM Mini ではですね、この LAN ケーブルで PC とつないで、その PC からこの本体をコントロールするという機能のみだったものが、これまでのその進化の過程でですね、なんとここからインターネット接続をして、ライブ配信が直接できるようになったと。これはどういうことかというとですね、そのサーバーの設定さえ事前に済ませておけば、もう配信するときにはパソコンさえいらないということになるわけですよ。ちょっと待ってくれ。どういうことだ。バッテリーがないんだ。はい、収録開始。はい、すいませんね。ちょっと待ってください。もうカメラが8個あるんで、管理が大変なんですよ。カードもバッテリーも。そしてですね、個人的に僕が一番嬉しかったところなんですけども、ここですね、ちょっと見えにくいですけどもね、はい、ヘッドフォンアウトがついたことなんですよ。これはもう本当に待ち望んでましたね。初代の時からなぜこの本体だけでオーディオのモニタリングができないんだということでね、やっと今回搭載されたということで、ちょっと聞いてみましょうかね。これヘッドフォンつないでみましょうね。うん、今ヘッドフォンはミュートになってますけども、ここやね、ほいっと、これを、あ、聞こえた。あ、なるほどね。今ね、チャンネル1のこのマイクの入力をここに立ち上げてるんですけども、まあ、これで聞こえるという感じですね。これは僕がいつも言っていることなんですけども、ライブ配信というのはですね、その配信先に、どういう音声が流れているのかっていうところを自分でモニターできないじゃないですか。インターネットの先に送っていることなんで。だから、できるだけこのローカルで、映像のモニタリングも音声のモニタリングもしっかりとやっておきたいっていうことがあるんですよ。うん、本当に配信先に何が届いているのか、それが見えないと本当に難しいというか怖いんでね。だからそれぞれのチャンネルから入ってくる音声、例えば、まあ、カメラの音声、それから自分のトークの音声、ゲーム機をつないだら、そのゲームの、ゲーム機から鳴っている音を、それぞれここでミックスして、そのミックスバランスをちゃんとここで確認してから、オンエアできるということで、もう本当に素晴らしい進化だと思います。それでこそこの本体にあるマイクインが生きてくると思うんですよ。うん、今まで ATEM Mini
初代ですけどもね、これね。初代にはマイクインがあったんですけど、ヘッドホンアウトがなかったので、本体のマイクインをね、僕はあまりこう、活かすことができなかったんですね。うん。なので、もうこれがあれば、オーディオインターフェース、いらないです。はい。全くいらない。っていうか、パソコンもいらないんで、実質、この ATEM Mini Extreme ISO が1台、あとは、インターネット環境さえあれば、とりあえずライブ配信ができてしまうということですね。まあ、カメラも必要ですけどね。さらに今回、特筆すべきポイントかなと思うのはですね、はい、これです。ブラックマジックポケットシネマカメラ 4K。が、この7チャンネルにつながってますけども、ブラックマジックデザインのカメラを使っている場合、まあ、対応する しないっていうのはあると思うんですけども、まあ、ポケットシネマカメラ、こいつはですね HDMI でこの ATEM Mini Extreme ISO と、カメラをつなぐだけで、このパネルからカメラのさまざまなことをコントロールすることができるんですよ。ちょっと見といてくださいね。ゲインを押してその下の矢印、上下の矢印を押していくと、はい、カメラの ISO 感度が変わっていってるの分かりますかね、これね、はい、でもちろんフォーカスも、切り替えることができます。だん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 こうやってボケていってますね。フォーカスがアウトしましたね。で、今度は近づけていきます。ゆっくりですけどね。すごくゆっくりですけど、フォーカスが合いましたね。で、このブラックっていうのは何かな？ブラックポイントかな？うん。ちょっとこう黒を締めてコントラストを高めたいとか。それからシャッター。これはシャッター速度ですね。今、50分の1になってますけども、60分の1、75分の1、90分の1ってなってますね。このボタンのフリッカーが出始めましたね。あ、何も押さなければアイリスが効くんだね。はい。絞りが効いてます。シャッター速度を落としたいので、50分の1。戻すと。ということで、ブラックマジックのカメラと組み合わせると、ATEM Mini から、カメラコントロールができると。これすごいですよね。はい。いやー、ちょっとやっぱ機能がすごく多いので、一本の動画ではやっぱりちょっと説明しきれないですよね。うん。ということで、まだまだちょっと僕も、完全に理解してるわけではないので、ちょっとご了承いただきたいと思います。とりあえず、ざっくりとですけども、基本的な情報はこれで、まあ、半分ぐらいですけどもね、はい、紹介できたんではないかと思います。これを前編とさせていただきまして、残り細かいことは、後編の動画に持ち越したいと思います。そして、今日は土曜日ですので、今晩夜中の12時半からですね、撮るに足らないことのチャンネルで、この ATEM Mini Extreme ISO を使った生放送にチャレンジしてみたいと思っておりますので、ぜひ生放送遊びに来てください。どんな感じで生放送ができるのか一緒に見てみましょう。はい、ひとまずちょっと中途半端ではございますが、この辺で失礼をいたします。 See you in the next 到着。また次の動画でお会いしましょう。ユインとクラでした。バイバイ。さあ、こいつですよ。こいつね、オーディオソースファイルで、全てのカメラのオーディオファイルと、それからマイクインのファイルがあるのね。それからビデオ ISO ファイルで1から8までのファイルが全部あります。これで入っていくのかな、本当にマジで入っていくのかな。うん、オーディオも入ってきた。これで入っていくのかな、本当にあっきた。これで入っていくのかな、本当にきた。これで入っていくのかな、本当にきた。これが入っていくのかな。マジかよ。はい、そしてダヴィンチリゾルブプロジェクトファイルということで、これダブルクリックするとダヴィンチリゾルブスタジオ17が立ち上がりましたね。あー、来た。こんな感じでプロジェクトができてますね、これね。1、2、3、4、5、6